お疲れ様です。お疲れ様です。今日はですね、はい、あ、今日いつもと違う目隠しですね。忘れちゃって。で、椅子も今日は積もったねがついて。素晴らしい。シートベルトはちょっと用意できなかったんですけど。だんだんあのグレードアップしてくんですよ。シートベルトがついて、エアバッグがつく。そこまで危険なのか、怖い。安全基準を満たして。そうですね。サンピアン恒例の目隠し企画でございます、はい、今まで、振り返ってみればマハハワイの当てられるかどうかプライトでやったりとか、電子ピアノで、まあ、メーカーを当てられるのかどうかやってきましたが、グランドピアノを忘れてるじゃないかと、まあやっぱりねグランドもやるべきじゃないかと。いいですか。はいはいはい、あのね本当にマジでグランドピアノって大学の4年間ぐらいしかちゃんとまともに触ってないんじゃないか疑惑があって、かなり自信がない。これはね予防線とかじゃなくてガチで自信がない。今回は3台、うち1台が可愛いです。2台はヤマハです、はい、当てられるかどうか分かんないですが、 C と G と可愛いです。あ、 C と G と可愛いね。はい、Okay. とかとりあえず目隠しして聞いてもらって、当てるなりなんなりやった後に、うん、改めてじゃあどういう風に違いがあるのか、毎度おなじみ作の店長と後半は解説編というところでお送りしたいと思います。わかりました。チャンピオン YouTube チャンネル。はい、というわけでもう早速ですが、もうピアノの前、はい、前だね、うん。広いな、うん、音がすごい。なんかやっぱ高音がキラキラしてる感じをがするから、うん、ヤマハかなってちょっと思います。まずはアップライトの時は、うん、ヤマハ弾くとこんにちはってなりますけど、そうなんだけどな、グランドはなんないですね。これね、これよ、わかった、うん、それ見たことか。ちょっとダメだ、経験が足りないんだよな、ほんと。だからグランドで練習できちゃうってね、ほんとにね素晴らしいと思う。ちょっと弾き慣れてる弾き慣れてないってあると思う。体に響く音とかさ、コンサートホールは結構音がこうふわって広がるから気持ちよく弾けるんだけど、やっぱ練習室とかに入ってるグランドとか弾くと大きくて体がビビっちゃうもん。山かな。わかりました。じゃあ次行ってみましょうか。はいはい、はい、というわけで2台目のピアノの前にもう早速ですが、はい、おります。お、さっきと違いますか。うん、音が深くって、はい、深い丸みがあるっていうんですか。あ、そんな印象があって、野口さんがピアノ買うときに、はい、このそのストレートにいかない感じがなんか好きみたいな言ってた。あ、言ってましたね。よね。で、なんかそれを感じる気がするんだよな。あ、なるほど。タッチが重さはどうですか。軽い重い。少しあの重みがあるかなって感じがするんですけど、物理的に重いっていうよりかは、はい、音の響き的に重く感じるなっていう感じで、そこまでなんかモコモコしてて重いなって感じはない。なんかちょっとヤマハと比べると低音と高音がしっかりしてるなみたいな。ヤマハってなんであの高音も低音も軽い感じなんだろうな。これでも視聴者の方はきっと分かるんだろうなって思ったので、
これは皆さんどうでしょうね。まあどうせグランドを弾き慣れてる方はわかるんだろうな。音色はちょっと可愛いかもしれないけど、タッチはヤマハ可愛いとも言い切れない感じ。言い切れないな。もうわかんないもん。なんだ。なんだろうっていう感じ。もう3代目をお願いいたします。はい、というわけで、はい、3代目最後のピアノです。最後のピアノね。はい、あ、ちょっと待って、明らかの違いってあります？うん、全然違うなと思いましたよ。あ、そうなんだ。いや、なんか透明感というか、輪郭の際立ち方というか、いや、やっぱ全然だからこれがあるなっていう。ポーンって音が飛んでくるっていうか。わかんないんですけど、ちょっと近い、音が近いところで鳴ってる気はします。広がりっていう点では1代目2代目と比べると音が広がるって感覚は少ない。これはね、1と2を弾いて、はい、1代目はおそらくヤマハだという自信があります。しかし2代目3代目はわかんないな、なんていうのかな。でもね、音の質の違いみたいなのなんとなくわかんのよ。でもなんか2代目がさ、なんかすごく可愛いっぽいな、私が知ってるね、はい、可愛いっぽいなって感じもするし、これも鳴り方で言うと重たくて広がらなくて重いっていうことを考えると、うん、これも可愛いなんじゃないか。可愛いが2台やる。そうそうそう、だからすごい困惑してんのよ。鍵盤の重さはちょっとチェックしたいかな。あー、大事ですね。そうやって言うと、そうだね、確かさ、はい、鍵盤が降りるグラム数みたいなのってさ、はい、ヤマハ社と可愛い社でちょっと違った気がするんですよね。まあ、後ほど聞いてみますか。聞きたいのですが、はい、なんかもうグランドを聞き慣れてないってこんなにハンデなんだってすごい、なんかもう泣きたくなってきた、なんか。はい、じゃあ2代目に行きましょう。気持ちになれる。私音大の練習室、まあ、大体ヤマハだった気がするんですけど、可愛い時は結構うわ重いしなとか思ってた記憶があって、その記憶をたどるとすると3代目の方がちょっとうわって感じがしたんですよね。で、私が音大時代に両親に無理を言ってアパートに置いてもらってたピアノが可愛いだったんですけど、4年間弾き続けたらすごい好きな音になって、最初のうちは重かったんだよなっていう記憶があって、の鳴り方、響き方でいうと3代目が可愛いなのかな。これをヤマハにします。可愛いにします。理由はちょっとうわってなったから。個人的な経験をもとに。そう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 。
じゃあ2台目のピアノが何だったのかもう見ちゃいましょう、うん、じゃん。ヤマハでした。やっぱこれ G さんですね。これすごいいいなって思ったんですよ。まあ G なのでハワイとこう一瞬悩む理由もわかるかなっていう。1台目と3台目のピアノなんですが、あちら右奥の1つ2つなんですけれども、はい、そちらを弾いたんですが、じゃあ目隠し外した上でどっちが1台目か3台目だったかわかるかなって今ちょっとふと。あ、なるほどね。はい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 、どっちがどっちでしょう。1台目だ。そっか、あ、全然違うんだな。全然違います、ね、全然違いますよ。はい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 、うん、圧倒的にこれは可愛いって分かりやすい、うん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 、Dさん挟むのあるよね、あの岩がね。当たってたってことだよね。はい、お見事。ということで今回もお見事、母さんは全機種正解ということでした。これは何、 G じゃないんですよ、これ CA という。なるほどね、はいはい、はい、なるほどね、はい。いや、この CA はね、評判にいいんですよ。そうなんだ、人気なんですよこれ。あ、人気、あ、そう、うん、ショパンアニバーサリーの CA です。ショパコンに河合が初めて採用された時にその記念して作った、まあ売り出したモデル、その CA の河合は人気高いんです。これね、即売れです、このピアノ。売り物っていう値段が出るよりも前に売れました。すごいですね。はい、なんか重厚感あるんだよね。そうそうそう、僕が言いたかったのは広がり方としてはヤマハの方が高音の方、上の方にキラーンとしたのが残ってるとか、広がり方がすごくはっきり綺麗になるんですよ。カバエは近くで鳴ってる感じ。電子ピアノにリバーブって機能があるじゃないですか、はいはいはい、それをなんかゼロにした感じが、そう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 、これなんですよ。だからね、練習してると上手く なるんですよね、きっと。ああ、ね、なるほど ね、 ね、 ね、やっぱりね、上手くなった気がするんですよ。こっちに弾き慣れていると余韻を楽しめるというか、うん、上手くなった気がする。ブランドはまだまだ深いな。じゃあここからは佐久野店長をお呼びしまして深掘りする様子をお送りします。うん、河合が重いっていうのは新品だったら名刺になっていうこと。あ、ですね。皆さんの中のイメージというか先入観というか。そうですね、河合のブランドもしかしたら今熱いかもしれないですよね。そうですね。 でも中古が全然ない、うん、って入れる前にこれって言われちゃって、はい、慌ててやって、うん、